はい、いつもご視聴いただきましてありがとうございます。サーティーボーズ代表の峯岸と申します。はい、で今回もですね、弁護士の金本先生といろいろ対談していきますのでよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はい、で早速ですけれども、今回のテーマはですね、前放送の、河合克行容疑者、もう容疑者なんですよね。容疑者ですね。はい、案里容疑者の、はい、公職選挙法違反事件について、はい、いろいろお聞きしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、どうもどうも。はい、まあこの事件というかね、この公職選挙法違反っていろいろ出てくるのは、はい、ちょいちょい聞きますよね。はい、まず事件の概要をちょっと教えていただきたいんですけど、そうですね、どんな感じで今回事件なんですかね。まあ事件と言いましてもですね、まあ、厳密に言うと刑事事件の筋としては、はい、性格としては2つに大きく分かれるんですね。はい、うん、でまあまあ事実というか事実関係としては、まあ、昨年7月の参議院議員選挙ですね。はい、うん、でこれは案里容疑者が、はい、まあ、初当選を果たしたと、うん、こういう選挙だったわけです。旦那さんのさっきも当選してたんですね。そうですね、さっきも議員、もうそれはもうはるかに前にもう衆議院議員で、まあ、法務大臣までなってる、まあ、ね、人ですから、うん、うすね、もうはるかに前に結局国会議員になっておられるわけですよ。なるほど。でしかも衆議院議員ですね。そうですね。はい、それで案里さんはその、うん、昨年の7月の、うん、参議院議員選挙、はい、うん、これで、まあ、立候補してですね、はい、初当選したと、うん、その時の選挙の、うん、まあ、違反、公職選挙法違反という、うん、事件で、うん、まあまあ、もうしっちゃかめっちゃかというか大騒ぎになってましたよね。うん、そうですね。はい、でちょっと分かりにくいと思われるのは、最初はですね、はい、このまあ、最近になって結局克行容疑者と案里容疑者がまあ逮捕されているわけですけど、はい、 うん、その前に公設秘書、はい、うん、秘書の人らがまあ逮捕されて、もう刑事事件にかけられて、で有罪判決がもう一審なんかは出てるんですね。なるほど。でこれはちょっと事件の性格が違うわけです。あ、そうなんですね。はい、で公設秘書の方の問題っていうのはですね、はい、これは、ウグイス嬢いますね、あの選挙カーに乗って、よろしくお願いします、はい、勝ち、いや、候補者が参りましたとか言ってやってる、はい、ウグイス嬢にですね、はい、結局ウグイス嬢に渡すお金もですね、うん、公職選挙法上は、法定の上限というのがあるんですよ。はい、1日1万5千円やったかな、うん、これ以上渡してはいけませんと、まあ、あんまりにも選挙に金がかかりすぎるというのは良くないというようなこともあって、まあ、そういう法定費用というのが決まってるんですね。はい、はい、ところがそれをですね、分かっておりながらその倍やったか、日当的にも3万円かな、法定の上限の倍の報酬をその公設秘書らが渡してたと。なるほど。こういうことが、まあ、問題になって、でこの上限を超えている部分はですね、うん、選挙運動員というか、まあ、選挙そういう関係者に渡しても、うん、一種の買収になると。あ、ね、まあ、買収の罪、お金で票を買ったという形になるんですね。はいはい、という形になるということで、一種の買収になるということで、これがもう公職選挙法違反の買収の罪に当たるということで、結局秘書が先に問題されたわけです。当人じゃなかったんですか。当人じゃないです。秘書だった。秘書の問題です。で、秘書ら、まあ、そこを突破口にしようとしたんだと思うんですけどね、検察の場合は、警察庁の方針としては。それをで、まあ、先に秘書をその事件で結局逮捕、起訴という形に持っていったわけです。で、それは結局お金を渡ってるのははっきりしてるんですよ。あ、それも明確なんですね。もうはっきりしてるんですよ。これで売額渡したというのもはっきりしてるんですね。なるほど。そうするともう買収やいうことになるわけですよ。確かそうですね。これでその公設秘書の方のその事件というのはもうさっさと逮捕拘留されて起訴されて一審判決まで出てます。あ、そうなんですね。で、何が問題かというとですね、結局そういう公設秘書、その候補者と一定の関係のある人がそういう公職選挙法の買収の罪で有罪になったりすると、うん、連座制って言いましてね、連座制、連座数、はい、その、まあ、一蓮托生というか、そういう一定の関係の人がその有罪になると、うん、結局その候補者が当選無効になっちゃうんですよ。
アンリさんの当選が無効になる、なっちゃうんですね、なるんです。だからでしかもその公職選挙法の公設秘書のその罪がですね、うん、禁錮以上の刑だと連座制が適用されるんですよ、うん、で公職選挙法のその買収の罪いうのはですね、はい、3年以下の懲役または禁錮、うん、50万以下の罰金なんですね。だから懲役になるとき禁錮になるとき、はい、罰金で済む場合と、この法定刑が分かれてるわけですよ。3パターンのことですね。3パターンあるんです。ほんでこの禁錮以上の刑になると連座制が適用されるんです、うん、禁錮とか懲役になると、はい、それで結局罰金になると逆に言ったら連座制が適用ないんですよ。そうですね、今話でしたね。それで秘書の方はどういう争い方をしてたかというとですね、うん、まあ、報道によると、はい、それはもうお手伝いしただけやから、うん、自分はあんまりそんな中心的な存在じゃありませんと、こういうのまあ法上犯って言うんですけど、罰金に済ましてくださいと。なるほど。罰金で処すべきやと。だから事件自体は争ってないわけですよ。あ、そういうこと。むしろその罪を軽くして罰金にしてくださいって言うてる形で争ってたみたいですね。ところがいやいやいや、それはそんなもう中心的な存在で、懲役刑になったんかな。執行猶予はついてますけど、懲役刑で悪質やいうことになってしもたんだと、一番悪い刑になっちゃった、刑になったんです。懲役金庫罰金という順番なんですね。罰金ですから、まあ、法律のその刑罰の重さとしては懲役金庫罰金なんですね。で罰金になったら連座制ないから罰金を狙ったんですけど、罰金にしてくれなかった。そうするとこれが有罪が確定すると結局連座制という形になって、検察官がまたですねその別の訴訟を起こして、アンリさんは当選無効ですよとってなりますよね。この公設秘書が禁錮以上の刑に処せられてるからということで、公職選挙法にその連座制の適用の規定があるんですね。でそこでまあ秘書の問題はそういう形で争われてたんですよ。ほんで最近公設秘書の、一人の判決が広島地裁で出て、ただまあこれはもう当然ね、控訴して、広島高裁にまあ控訴して争うという形にはなって、そういう形の事件が一つあるわけですね。でこれはこれで秘書の事件なわけです。そうですよね、はい、本人らの事件じゃありません。で今回お二人とも逮捕された。そうです、つまり勝幸容疑者も安里容疑者も逮捕された。そうです、ね、これはその渦潮の問題と違います。あ、違うんですね。事件は全然別の問題なんですよ。連座制の話じゃないんですね。そうじゃないんです。昨年7月の公職、参議院議員選挙の前の3月からですね、8月にかけて、このお二人がですね、どちらかといえば勝幸容疑者の方が中心みたいですけれども、94人の地方議員ですね、県会議員とかそういう広島 の、 地方ですか、県議員とかですね、そうです、そういう人に結局直接本人らが金をばらまいたという事件なんですよ、ね、これは2560万かな、2000万以上のお金をですね、まあ一人にじゃないですけど、まあ何十万かとか何百万かに渡した人もいてるみたいですけど、まあ延べで言うたら94人、結構な人数、そういう人にですね直接金を渡したという事件なんです。これは秘書がやったことじゃないです、本人らがやってるわけですからね。確かに、これは本人らの犯罪です。連座性関係ありません。この事件で逮捕拘留して2人が有罪になると、もうアンリさんはその連座性がうんぬんじゃなくて、本人が公職選挙法違反やってますから。なるほどね。これで有罪になったら、それでも当選無効です。そうですね。はい。まあ勝幸氏の方はですね、まあ当選無効という話ではないですから、その選挙で買収したわけじゃないんで、だけど有罪になれば、まあ有罪という形で公職選挙法違反になりますんで。今度はその選挙権、被選挙権、被選挙権がなくなるんですね。公職選挙法違反ですから、そういうその選挙違反のやるような人間に、その選挙の公正なんていうことは保てないということで、選挙権、被選挙権を剥奪される、まあ広い意味で言うと公民権停止っていう言い方をするんですけど、失われるということになりますよね。そうするともう次の衆議院議員とか国会議員とか
そういう参議院とかそういうのに立候補できない。で失職は克行容疑者失職はしないけれど も次のやつは出れない、出れなくということになりますよね。まあ本人さんがまあ辞任すると、まあ、辞職するとかそれだったら職は失いますけどね。案里さんの容疑者の方はですね、うん、自分 その当選がもうそれだけで無効になっちゃう。自分選挙運動中ですね。そうです、自分が選挙違反あって自分の当選ですから、だからそこはちょっと分かりにくいんですけど、一般の方に分かりにくい、ね、片方の秘書がなんかやあの事件になってて、そうそうそう、連座性がどうのこうの言うてはどういう意味やろうか、そうですね、それで改めて本人が逮捕されたいうのと、この前の秘書の事件とはどう関連するんやろうなというのをね、ちょっと分かりにくかったと思うんですけど、疑問に思ってるのはどうだったんですか、はい、それは違うんですよ、ですね、あの容疑が違う、片やウグイス嬢に対するその、まあ、報酬の売額、支払いする、これも同じ買収の罪になるみたいですけど、買収なんですけど、克行容疑者と案里容疑者 あの容疑はそれではないんです、地方議員らに直接金あの持っていてですね、買収したんちゃうかという容疑で逮捕拘留されてるんです、ここが違うということが分かったはった方が、あの理解しやすいと。確かにそうですね、はい、でも敵は一生、まあ、一生のイメージがあったんでね、やったと思うんですけど、そこは分かり、一般の人はちょっと分かりにくいやろうなと思います。事件としてはそれから大きく分けて2つあるということを理解されたらですね、まあ、事件の関係をあの分かりやすいんじゃないかと思います。はい、じゃあ例えばその連座性、さっきの連座性秘書の事件の方で連座性もしなりましたと、はいはい、ってことはそっちの方でももちろん容疑者は失職すると、そうです、そうです、そうです、失職を失うと、でまた片やこっちの買収の方でも、はい、罰になったと、そうです、そうです、そ罪が重くなった、重くなります、2つの罪が入る罪ということになってしまいますよね。合算されるんですね、まあまあまあそういうことになって、まあ合算というか、まあ、どちらも当選無効になるということですよね。 それと結局その、まあ、選挙権、非選挙権も案里さんはなくなります、当然同じ買収の罪で結局あれになってますから、ね、これもだからもうあの履行できない、もう5年ですかね、5年ほどは5年、5年なんです、5年ですね、はいはい、公民権で5年後はできちゃうんですね、できちゃいますね、はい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 、そういう流れがあったんですね。そうですね、そこはまあちょっと違うというふうにお考えになったらいいと思います。だから案里容疑者とその克行容疑者の事件は、まだその逮捕されて、まあ、交流になってるんかな、まあ、交流がまだかどうかちょっとわからないですけど、交流請求されたかどうかはあれですけど、まあ、交流されておそらく、ここで起訴されて、本人らが被告になるわけですね。そうですね、はい、そこ裁判が始まる、はい、裁判が始まる、だから今までの事件やってたやつは、秘書が逮捕、拘留されて、秘書が被告になって刑事裁判やってただけだから、秘書が法廷に行っちゃう、そうですね、うん、お二人はだから別にその国会にも出てましたし、そうですね、別に逮捕も拘留もされてないわけですね、これは秘書の事件やから、ところが今回逮捕されたのはまさに本人らが買収行為をやったと、こういう容疑をかけられたわけです。だからまあ大問題です。そうですよね。はい、まあ、まあその公職選挙法についてなんですけども、まあ、そもそもそういうのをなくすために作られた法律なんですか、公職選挙法とはっていう。まあ公職選挙法というのは、まあそういう、まあまあそういうこともなくすということもありますし、まあちょっと見られたらなかなかいろんなことが書いてあって、まあそれは一般の人はちょっと分かりにくいと思いますけどね、そういうそのまあ買収とかそういうのももちろん禁止されてますし、そう選挙運動のやり方とか、もうそういうこともこと細かにいろいろなことで書かれてます。それから選挙資金のそういう水筒とかですね、まあ収支なんかもはっきりしなさいとか、でこういう時にはもうそのこういうことができますよと、あるいはそのまあ街頭演説のやり方とか、それから文書の配布の仕方とか、インターネットを使っての選挙運動はどうやったらどこまでできるかとかね、ものすごくまあ細かいところ、まあ政見放送の規定なんかもありますが、要するに選挙全般ですね、そういう公職の選挙、まあ、これあの地方議員の選挙にも適用されますが、そういう公職の選挙に関するまあまあ基本法ですね、それに関するまあイロハというか、それが全部こと細かに
まあ、規定されてる。でその中に買収してはいけませんよとあいうのが罰則で書いてあるわけですね。まあ、そう当然です。まあまあそれはそうなりますよね。はい、あくまで公平性を保つためにそれを作った。そうですね。もともとの発想なんですね。まあやっぱりあの選挙をいかに公正に、適正にやるか、まあ不公平のないようにそ う、 です、ねそういうことをまあやるために、基本的にその定められた法律だというふうに理解されたらいいと思います。で今回見たそのお金配りましたっていう事例に関しては罪は 重くなる方なんですか、はい、比較的。いやそれは重い方です。で、ね、選挙違反っていろんな形で。いやそれは重い方ですね。はい、重い方で、それはやっぱり買収というのは一番基本的にね、まあ、そうですね、あの重たいというふうに思わはったらいいと思いますけれども、はい、あのそれはもうその反罰則というのが一番後ろの方に必ず載ってるんですけど、その重たいもう実刑になることは確実あるっていうことなんですか、ね、いやこれは実刑になるかどうかというのはまた別の話なんですよ。そうですね、そこはまた別なんですね。別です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 。あの秘書の方の事件もあれも執行猶予がついてたと思う。大体まあ刑事事件というのはですね、いきなり実刑になるというのは、ね、まあよっぽどの重大犯罪です。例えば殺人罪とか、はい、それから放火犯とかですね、こういうようなものに関してはもう非常にその重たい、もういきなり実刑になるというのはまあもちろん難しい、珍しいことじゃないんですけど、はい、まあ、刑事事件のまあ大体覚醒剤とかああいう薬物の事件でもそうですけど、まあ大体最初はですね、執行猶予、まあ、初犯の場合は、はいはいはい、まあ懲役刑とか禁錮刑になっても、まあ、執行猶予で、まあ、罰金なんかが選択刑である場合はむしろ罰金から始まるっていうようなことがあの、まあ、常道です ね、 ね、刑事裁判のね。でその回数を重ねていくと、罰金からその重たくなっていく、まあ、だんだんそうですね、あの禁錮の懲役になっていく、それからその、まあ、実刑になっていく、こういうことになっていくっていうようなのが、まあ、普通のパターンですね。まあ、皆さん方あんまりちょっとご存じないと思いますけど、例えば無免許運転でありますよ ね、 ありますね、はい、無免許運転、あれもあれで刑務所行くという人もいるんですよ。あんまりご存じないかもしれませんけど、あの西日本だと加古川に交通警備所ってありますけど、あの無免許運転をあの重ねまくってですね、結局、まあ、最初はこれも罰金から始まって、それからまあ次は執行猶予がする、それにもかかわらずまだ無免許運転やってるいう話になるとですね、結局はもう次実刑になる。もで無免許運転で実際に刑務所入る人もいるんです。だから刑事事件って大体そういうふうに、まあ、最初は軽めに、まあ罰金とか、それからまあ懲役禁錮になってもですね、執行猶予をつけてくれると、こういう形になると思いますけどね。ただこの克行氏容疑者とかその安里容疑者についてはですね、このなんせその人数が多くて、先ほど言いましたように金額もですね、今分かってるだけでも2560万ですか、ごっつい金額なんですよね。だからちょっとこれですね、まあまあまあ私はあんまりあのこの手の事件について専門じゃないんで、ちょっとあのうかつなことを言ったら怒られるかもしれない。そう裁判官によってはですね、ちょっとあまりにもそのね、まあ、国民の信頼を、あの裏切りすぎてるじゃないかと。でしかもその克行氏はですね、法務大臣ですから ね、 これね、元法務大臣出身者ですからね、これは法務様としてはそうです、全法務大臣ですからね、一番お手本となるんですよね。そうするとそれはちょっとあまりにもひどいに違うかと。それからなんかまあそのまあそういうリークされてるというか告げ口的な報道で、なんか地方議員の時代、まあ克行氏なんかはまあその広島県議会の議員もやっておられたようなところがあるみたいですけど、その時代からもなんかもう買収の常習犯やみたいなことがね出てますよね、インターネット見ると。昔からあったんでしょうねってこうなっちゃいますね。そうするとですね、裁判官によってはですね、あんまけしからんと、心証悪いわけですね、心証非常に悪いと、
こういうやつやっぱり実機やでと。ってなる価格だと上がりますよね。ああいうことも、うん、そんなないとは言えないんじゃないかなと。そうですね、はい。まあ変な話ですけど、堀江門さんなんかはですね、はい、あの方もあのまあああいう不正経理の罪で、まあ、ライブドア事件、ね、あのライブドア事件ですけど、あの人も初犯なんですよ ね、 そうですよね。普通だったらね、あの実刑にならないですよ。まあ、今の話は執行猶予、あんな重たい罪にならないと思うし、うもしなったとしても執行猶予をつけられるというのは普通やと思うんですね。とはあの人はまあまあ徹底的に争ったというのもあるんですけれども、まあ、初回から実刑になってます。実刑でしたもんね。だからこの勝幸容疑者、安里容疑者もですね、まあ、どんな争い方をされるかというのは今後の問題やと思うんですけど、実際の裁判になった時にね、まあだけど場合によってはですね、執行猶予つかなくて、いきなり実刑と。そうですね、こういうこともないとは言えないんじゃないかなと、まあ、半分ちょっと、まあ、私はこの点の事件について、まあ、詳しくはない、あまり刑事事件は詳しくない方なんで分かりませんけども、ひょっとしたらひょっとするかもしれないと思ってます。はい、なるほどね。まあ、今回のね、まあ、こういう買収とか、まあ、お金に絡む話とかって政治の世界で出てきますけども、まあ、神沼先生がねこの事件について今感じたことってちょっとお聞かせいただきたいです。どんなことを感じてますかね。これまあね、買収ですからね。でそのまあ事案の内容から言っても金額も大きいし、もう90何人、そういうような人に、まあ、配布したと。でこの事件はですね、まあ、お二人の問題だけではなくて、実は背景がもっとなんかあるんでしょうね、これは。あってですね、これも取り沙汰されてるわけですよね。というのは、その安里容疑者は、まあ初当選を目指して、結局その立候補したということなんですけど、これその広島選挙区、参議院の選挙区、本当の、まあ、まあ従来からの自民党の候補者がおられたらしいですね。でそれをまあ、その方も公認になったのかな、その方も公認になったんだけど、その安里容疑者をとにかく自民党公認でですね、あの出せという形で、結局その無理やり出したっていうようなあの経緯があるみたいです。それでしかもですね、選挙資金がですね、この普通の公認候補だったら、まあ1500万かな、1500万が自民党から入あの渡されるというのに対して、この安里容疑者はですね、自民党本部から、なんとその10倍の1億5000万の金が渡ったと。この話があるんですよ。なるほど。ほでそのこの1億5000万が渡ったというのはどうもですね、はっきりしてるんですね。これ合わされてないんですか。明確なんです、ね、明確なんですね。この1億5000万という金が渡ったというのは、で何も別に違法じゃありませんとか安里さんはあの言ったりですね、それからこの前もなんか自民党の二階幹事長がその1億5000万の使途については詳細は把握してないとかなんか言うようなことを言ってましたよね。ということは1億5000万が、あの渡っていることは間違いないんですよ。それでそのそれにまたプラスしてその克行容疑者がですね、その菅さんか、官房長官の、安倍さんのまあまあ一心同体になっているその官房長官の菅さんの、まあ側近中の側近と言われてるんですね。繋がってるんですね。ものすごくその側近として大事にしてる。でまあ法務大臣に抜擢したというのも、まあそういう絡みじゃないかという話があって、でそういう関係があったんで、まあ本来安里さんなんかは自民党の公認候補者になれないところをですね、ご利用ししてその無理やり自民党の公認候補にして、しかも1億5000万ものお金が、その自民党本部から、まあこれ自民党本部いたら総裁は安倍さんですし、それからまあね、もちろん自民党のかその維新同体的なその菅さん官房長官も、それはもうね、あのそういうことに関して関与されてるんじゃないかと、これは誰で考えても思いますよね。知らんじゃ済まないですね。はい、それで1億5000万の金がボンといったと。
それでその金使って結局買収したんちゃうかと。そうですよね、言えるね。こうなれれば思いますよね。思いますよね、今つなげてるから、ね、結論そこですよね。潤沢に資金やもんね。ここでしかもその自民党 の, そのもう一人のおじゃの方は落選してるのかな。あら、これは恥飛ばされた。すごい話ですよ、考えると。すごい話ですよ。なんで自民党で 2人出したのやって話ですよね。いや、だからそこんとこをね、結局そこはやっぱりその和之さんがその官房長官菅さんのその腹心中の腹心で、もう何としてでもその他派閥であるの人を押しのけてでも、この案里さんを結局もう候補者に立てて当選させるべきやということで肝入りしたんちゃうかと。そうですね、もうそうとしか考えられないやないかということで、まあ、大騒ぎになってるんです ね, そうですよね。しかもこの人の噂がまあ関連してるのは、例の前もあのこの座談会で取り上げられさせてもらったあの黒川検事長の定年延長問題、ね、はい、これもその検事長の定年延長して検事総長させて、この2人の事件ですね、この2人の事件に対して何らかの横やりを入れさせるのが目的じゃないかと。いや、これはそのまあ推測ですよ。つながりますよね。推測ですけどね、推測いうか、まあまあそのゲスの勘繰りと言われればそうなのかもしれません。点と線がつながっていってるんですよ。いきますよ、確かにね、はい、だったら黒川さんの話も納得いきますよ、ね、納得いくという。なんで急にあんなことしだした、まあ、あんなことしだしたんと。それで結局これもそういう面でも大スキャンダルなんですよ。だからもう安倍政権にとってのそのもう命取り中の命取りになるんじゃないかと、話の流れによっては。確かにそうですね。だからまあこの1億1000万円のうちのかなりのお金がですね、買収のほうに使われたんじゃないかいうような話なんと、これはもう自民党として何してるんやと。何してるんですか、ね、安倍さん菅さん何してますのっていうことで、まあ言われるやろうということで、まあ、はい、まあ、イメージでは免れないですよね。まあ、もうだから結局その内閣支持率がかなり落ちていってるというのもですね、かなりこの事件が影響してるに違うかなというふうに思いますね。まあ、今の話聞いたら本当に分かりやすかったですよね。そういうことでなってきたんだなというのがね。ニュースだけじゃ断片しか分かんないんで、ね、分からないですね。まあ、結局つながりというか流れとして見ると、そこでもうこれがもう本当に命取りなんじゃないかないかとずっと言われてたんですね。だって僕は日本ってね、そのお金に対する汚さってすごく敏感じゃないですか、やっぱり。まあね、国民意識もね。そうです、税金使ってるお前っていう話になってきますし、はい、でそれでその金で買収してお前ら受かってって話だったら、もう国民感情としてはいやいやいやってのは何しとんねんって話ですよね。今だからあのね、政党助成金っていう形で、結局各政党にこっついてお金が渡ってるんですよ。皆さんがあんまり分かってないでと思われますけど、それも自民党で、ちょっと調べてませんけど、何十億か、なんかすごい金が渡ってますね。その金がそのこの1億5000万なりで、その買収時期に使われたいう話だったらね、まあ、まさにその峯岸工事を伝ってるように、我々の税金、買収時期に使わったんかいう話になりますよね。そうなんですよね。だ、国民のために働くとかね、使うのが本来じゃないですか、まあ、大元筋で言ったらね。結局自分たち利私欲でこうなってるって話になっちゃってると。そうですね。まあ本当にやっぱりね、なんかとにかくね、もう今、まあ、とにかくもう政治家はもう当選だけがもう目的みたいになってるんですよね。まあまあ前からも私はもう常々言ってるんですけど、もう当選するためやったら何でもする。いや、気持ちは分かりますよ。落ちたらダダンの人ですから ね, ね、まあ、猿は落ちてもあの猿やけど、もう議員はもうその落選すると、もうそれはもうただの人以下になると。この天国と地獄の差がひどいということで、それはもう誰でもそれはもう当選したい、必死なんですね、それはね。もうそうなるのはまあよう分かります。しかしね、本当言うとそんなことばっかり考えてるから、なんかご機嫌伺いみたいな政策というか、そういう話があって、その場限りのね、なんていうか場当たり的ななんか言うようなことばっかりやってて、抜本的なこと何もできてない。そうですね。
ね、もうほんまにみんなの幸せを考えて政策を作って、うん、これですからという形で、うん、そのやっていくというかね、そういうのが本来であるべきやのに、うん、なんせ当選さえしやえ、もう、ほんで当選するためやったらもう、まあね、金もばらまくはなんやというような話になってくるとですね、そうですね、これはほんまにまあ政治不信というか嘆かわしいというか、うん、ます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 その無党派層というか、それが増えて、結局政治にね、まあ無関心になるというか、諦めちゃいますね、もう諦めちゃって結局何もその言わなくなる、しなくなるということになるっていうことになっていくんではないかなというふうに思うんですよね。だけどね、やっぱりね、あのですよね、やっぱりまあそれは確かにそのまあ政治っていうのはなかなか変わりにくいというのはもう事実ですし、本当にまあ絶望的な気持ちになるというのはその分からんではないんですけどね、しかしやっぱりね、やっぱり政治がやっぱり良くなるかならないかというのはすごく大きな問題なんですよ。そこが変わらないとね、ここがあのならないとやっぱりみんなが幸せになるかどうかはやっぱりものすごく大きなその違いが出てきま す、ね、うん、例えばそれはもう年金問題なんていうのはどっか行ってしまいましたけど、なんか今ねどうなってるんですか、ね、年金問題でもすっかりみんな話題すら出てますよね年金大変ですけどね、なんか2000万不足するから今から貯めとけとかいう話とか、あんな話もどこ行ったか分かりませんね。その前はなんかこれで一生ね、まあ、みんな不安がなく、ね、安心できる年金制度やと言うてたはずなのに、急になんか2000万足りませんよ言われて、投資失敗したみたいな、いうような話になってきたり、いうような話ありますけど、それもう年金一つ取ってもね、やっぱりそういうのがしっかりできてるかどうかということが、やっぱりみんなの幸せにどれだけ大事なことかということをね、やっぱり直結してくるんですよ。でコロナの問題でもやっぱりそうでしょ、医療のそういう現場っていうのを、まあ結局財政なんやとかいろんな問題で社会福祉の圧縮というようなことでこう実際のところ縮小していったという面あるんですよ。いろいろもうそのお金かけないようにできるだけこうね、少なくしていってというようなことをどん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 国も地方も進めていったところがあるよね。でいざこういうことになったらで、ね、大変なことになって、もうパニックになってしまったいうところもありますよね。病気の問題もやっぱり一つそうだと思うんです。それから大学教育とか授業料の問題一つとってもね、やっぱりそういうまあなんというかお金に困って子どもさんがそういう進学ができないというようなことになるというのをね、こういう問題っていうのはね、やっぱりね、国の制度、やっぱり税金、これをですね、やっぱりうまく使っていくことによっていくらでも解決できることっていうのはやっぱりいろいろあると思うんですよ。はい、やっぱり女性の地位向上とか保育所の問題とかいろんな話とか、まあ労働時間の問題とかいろいろありますね。そういう問題もね、やっぱり税金をちゃんとうまく使う、制度をちゃんとみんなの幸せの役立つような仕組みに作り変えていく。なんせね、皆さん分かっておられないかもしれませんけど、税金ってね100兆円ぐらいあるんですよ。そんなんですね、100兆円。所得税とかもうそういういろんな酒税とかね、ありとあらゆるものに税金かかってるんですよ。そうですね、入湯税って温泉入るんだって税金かかってますからね。そうなんですよね、はい、ガソリン税とかもう全部税金です。確かに。タバコ吸う人のタバコ税もそうです。で酒税なんかもバカにならないんですよ。酒税はでなんかいっぱい発泡酒とかいろんなの出てきたでしょ。あれね、なんで出てきたか言ったらね、本来のそのビールとかああいうアルコール飲料は税金、ほとんど税金なんですよ。ほんで発泡酒とかああいうのになると税金が安くなってくるんですよ。だからああいうものがどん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 出てきたいうところがあるんです。税金なんせ100兆円集められるんですよ。すごいですよね。そのお金をね、結局やっぱりみんなの幸せに使うようなことをやってくれたらね、そりゃこの100兆円もの金があったらですね、
いろんなことできますよ。できますよね。そんな年金だってそれはもうちょっとなんとかマシになりますよ。1兆あっただけで十分じゃないですか、ね、年金とかも1兆で十分じゃないですか。別にやっぱりね、その使い道をやっぱ考えなかった、ね、それはやっぱりね政治の問題なんですよ。これ政治抜きにしてね、結局その100兆円の使い道をね、もう勝手なものに使う、まあ、それこそその1億5000万を選挙の買収に使われたみたいな話なんていうようなことを勝手に消えままにされてるっていう話になるとね、これは全然制度が良くならないし、みんなの幸せにはならないです。せっかくそんだけのお金があるんですから、本当にその政治っていうものがやっぱり制度がね、やっぱりみんなの幸せに役立つような仕組みを作るということはね、もうこれは大事なんです。それを乗り越えて個人でね、いくらね幸せになろうって言うたってね、それ限界あるんですよ。年金、例えば今僕も恥ずかしながら国民年金持ってますけど、月5万円ですよね。そうですよね、月5万円、月4万とか5万でしょ。そんなんで生きていけますか。何の意味ないですよ。それなんぼ努力してもね、そりゃやっぱり老人破産とかそりゃなってきますよね。心配になってきます。だからみんなお金使わないような話になってきたり、そうなってきますよね。まあね、そこをね、やっぱりそれはもう個人の努力には限界あります。5万円で何回しなさい言うたってね、5万円しかなかったらやっぱりね、努力 してもそれはもうなんかやっぱりそれはどう考えたって幸せになれっこないですよね。生きていけないですね。生きていけないですから、やっぱそこをもうちょっとやっぱりね、こう全その安心する、あるいはもうみんなの幸せになるようにシステム自体、やっぱり制度自体をね、やっぱり変えないといけないんです。でこれはね、やっぱりね、やっぱりその選挙やって、で政治家がちゃんとやって、それで国会で議論して制度を作っていく、このやっぱり制度がしっかりしてないとそれはできないんですよ。個人 の努力だけではね、それはもう限界あります。それができるんですからね、やっぱりみんなその政治に無関心じゃなくて、むしろ私はもうやっぱりね、自分で政党作りたいぐらいなんですけど ね、自分が政党あの投票を喜んでできるようなね、政党を作る。今ねこれね、まあ口はばったりとかあんまり言いにくいですけど、そのね、安倍さんが結局そういうスキャンダルになって、投票もしたくないなと思っても、正直本当は他のところに投票しますかという話になると、また他のところもまあ結局にいたりおったり違うんか、当選だけを目的にしてて本当の意味でのあれができてますかというと、クエスチョンマークつくんじゃないかと。やっぱここのね、やっぱり政治に関心をやっぱりみんな持って、選挙をちゃんとやって、でやっぱりね、もう根本的にそういう当選だけを目的にしてるような政治家ばっかり生むような、そういうあれはダメで、もう本当に政策本位の、もう当選しようが落ちようが、そのみんなの幸せのための政策はこれですと、これしかできないんですと、これでどうですかということをね、ちゃんと提示できる政党をちゃんとみんなで作って、でそれをちゃんと当選させて、で国の政治を良くしていきましょうよ。それがね、やっぱりちょっと日本はね、やっぱりもうなんていうか、デッドロックというか、もうみんな諦めかけてる、何にもできてない、人はもうどうしようもない、それで結局投票はいかない、もうという形でこう悪循環になっていってると思うんですね。で、やっぱりね、世界幸福度ランキングっていう、まあ、国連の統計ありますけど、上の方になってる国ってほとんど北欧なんですよ。フィンランドとかね、アイスランドとか、ああいうデンマークとか、ああいうとこ、ああいうとこはね、やっぱり政治がしっかりしてます。結局そうですよね。政治がしっかりしてます。老後の仕事もちゃんとして。そうそう。でやっぱりこの前フィンランドの首相でしたかね、30いくつの女性がなってましたよね。すごいですね。はい。そういうことでね、結局その積極的にみんな政治に関心があるんですよ。これでそれで結局いろいろ議論して、これでいい政策をどんどんこう取り入れようとしているわけですね。で政策いうのもそれはもうね、
その人間のやることですから、うん、このもう完璧なもんでそんな作りようがないんですよ、うん、やってみたらそれはやり替えていくっていうことはもう当然のことやと思うんですけどね、うん、でそれをみんなで議論して関心を持って議論をして、うん、そして制度を作り直していく、うん、そういうのをみんなの力でやらなあかんと思うんですよ、うん、もう政治家任せてる、うん、どうせ変われへんねんと、うん、ほんまあの人らが勝手にやってるだけで私ら何やろうがもう何言おうが一緒やと、そういう形で考えてるとね、やっぱり政治って変わんないですよ、ええ、だからやっぱりね、もう一度やっぱりみんな考え直しませんか、みんなの幸せになるための政治、制度、そういうものを作れるんですよ、やり方によっては。ただそのみんな諦めてる、諦めますね。だけど僕はね、やっぱり諦めるべきはないと思います。だからもうまあこれね、まあ何にも私は今力ないですけど、もうそのこれから先ですね、まあ、あの夢としてはそういう政党を作って、ちゃんとした政党を作って、皆さんが、ね、投票できしてもらえるような人もちゃんと育てて、政治家も育てて、そういうものを作っていきたいというのが、まあ私の夢というか、あの理想というか、う、ね、志としてあるんですけど、今全くできてませんよ。じゃあまあこれからやろうとしてるんですね。はい、じゃあ まとめていきますけども、はい、まあ、やっぱね、その選挙、はい、もちろんね、あのお金とか使わずにね、ちゃんと正々堂々戦ってほしいなっていう、まず国民の思いと、ね、あとは僕らのもね、はい、ちゃんと参加していって、はい、さあ、やっぱり自分たちで力作っていくということを改めて認識していって、ね、行動していこうと、そうですね、いうことですよね。はいはい、これをさが人任せにしてると、こういう人というか、こういう事件というか、うん、 そうですね、そういうことがどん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 起こっていってるんですよ。これで結局みんなのせっかくの税金というかお金がですね、そういうものに使われてしまっているということなんですね。だからそこはですね、逆に何とかなるんですから、もうそれが一票持っていって、ま、持ってるわけで、それの力を合わせればね、いくらでもあの政治で変わるんですよ。そこはもう諦めんと、あの頑張りましょうと言いたいんですけど、はい、はい、皆さんもね、これ見てる方もね、はい、少しでも政治に興味持って、はい、一歩一歩進んでいったらいいねと思ってますので、はい、はい、で今日こんな締めたいと思いますので、はい、はい、というわけでご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。はい、また次回お会いしましょう。さようなら。